はい、皆さんこんにちは、わたがしです。今回なんですけれども、パチンコで勝てなくてキレている人は究極にダサいということについてお話ししていきたいと思います。で、これね、もはやお話しするまでもないんですけれども、私のね、近所のホールを見渡してみますとですね、貧乏ゆすりをしながら打っている人とか、あとですね、パチンコ台とかその周りの人を睨みつけながら打っている人とかね、あとなんかやばい体勢でなんかこんな感じでのけぞりながら打っている人とか、なんかキレている人ってめちゃくちゃたくさんいるんですよね。はい、これってあなたのホールにもいないですか？まあこれね、ほんと究極にダサいので、もしねやっている方がいらっしゃいましたら今すぐにやめてください。まあもちろんそのね、お店側がその全然回らない釘調整にしていたりだとか、あとですね、明らかにその全体的に設定が入っていないとか、まあこのようにね、お店側が悪いということももちろんあるんですけれども、大抵の場合はですね、自分の立ち回りが悪いとか、選出するホールが悪いとか、自分自身に問題があるんですよね。で、こういうね、切れている人っていうのは本当に自己中の人が多くてですね、例えばなんか俺の台だけ当たらないようにしているとか、どうせ防犯カメラで見て出ないように調整しているんだろうというふうに思ったりとかね、なんで私だけ当たらないんだろう、絶対におかしいとか、なんか勝手にね、その被害妄想をしてしまうんですよね。はい、で、自分で自分の首を絞めるっていうわけではないんですけれども、なんかだんだんとイライラしてきて、なんか感情が抑えきれなくなって、先ほど言ったね、貧乏ゆすりをしたり、台を睨みつけたり、周りを睨みつけたりだとか、もう最悪の場合はですね、なんか上皿にね、そのタバコの灰をぶちまけてみたりとか、なんか床に痰を吐いてみたり、ガムを捨ててみたりみたいな、なんか超みっともないことするんですよね。はい。で、これをですね、俗に言うギャンブル依存症、それからパチンコ依存症というふうに言いますけれども、まあパチンコ屋からしたらですね、こういうキレている人っていうのは最高のかもですし、まあこういう人がいるからパチンコ屋が繁盛しております。まあ私みたいにですね、その勝っている人ばっかりになったらですね、存続できないわけですからね。はい、でそもそもこの日本のパチンコ産業っていうのは前からね、かなり問題視されてて、世界最大のカジノ都市のマカオとか、その2番目のラスベガスとかね、まあ、カジノあるじゃないですか。でそれらを合計して大体ね、その年間の売り上げが、3兆円ぐらいって言われているんですけれども、日本のパチンコ産業、これめちゃくちゃやばいんですけれども、なんとね、2018年の年間の売り上げは約16兆円ほどで、今から20年ほど前のパチンコ産業なんていうのは30兆円もあったんですよ。はい、これどういう意味か分かりますよね。まあカジノのですね、5倍から6倍ぐらいの売り上げがあるということは、まあイコールそれだけパチンコで負けている人がたくさんいるということ、お客からお金を巻き上げまくっているということなんですよね。はい、まあこんな感じでね、だいぶ話が逸れてきましたので本題に戻しますけれども、じゃあまずでなぜパチンコを打って切れてしまうのかっていうことについてお話ししていきたいと思います。まあいろいろとあると思うんですけれども、一番の原因っていうのはやっぱりですね、そのお金がないギリギリの状態でパチンコを打っているからなんですよね。はい、生活費に手を出してしまうとか、まあ、借金をしてまで打つとか、使ってはいけないお金に手を出してまでパチンコを打っている人はですね、やはりどうしても熱くなってしまう傾向があります。はい、で2つ目としてですね、いくらお金を吸い込んでも全然当たらないから切れてしまうというパターンも結構あるんですね。はい、まあ、パチンコの通常時ですね、左打ち時はやはり苦痛と思っている人が多くてですね、その時間が長ければ長いほどフラストレーションも溜まっていきます。で投資金額も増えていってね、時間もどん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 過ぎていって、徐々にね、そのイライラしてくるというパターンですね。はい、こういったものもあります。で他にもですね、切れる要因として激アツ演出を外しまくったりだとか、逆に何も演出が起きなくて時間がただただ過ぎていくとか、あと店員を呼び出しても全然来なかったりとか、まあいろいろあるかと思うんですけれども、じゃあね、その次に、切れないためにはどうすればいいのかということについてお話ししていきたいと思います。まあこれはですね、私が散々他の動画で言っていることですよね。私の LINE アットの登録者は、ほとんどの方が大丈夫だと思うんですけれども、一つ目として立ち回り方を根本的に変えることですね。まあ、その切れている人が何に対して切れているのかっていうのはわからないんですけれども、パチンコで勝っていたら切れることなんてほとんどないですよね。まあ、めちゃくちゃ勝っている状態から、勝ち額がね、少額になってしまったらね、少しはその怒りがあるかもしれないんですけれども、ほとんどないですよね。はい。ということは、自分の打ち方とか、台選びが悪い可能性が非常に高いので、根本的にね、立ち回り方を変えてあげればいい話なんですよね。なので立ち回り方を変えてあげる必要があります。まあ、これに関しましては私はね、他の動画で、散々説明しておりますので見ていただけたらというふうに思います。
次2つ目がですね、メンタルマネジメントを徹底するということですね。はい、まあ、パチンコで負けている時はどうやって、ね、そのイライラしないようにするのかとか、イライラしてしまった時はどうやって、気持ちを落ち着かせるのかということですね。ここがかなり大事なんですよね。はい、で次3つ目なんですけれども、自分がどれぐらいパチンコでお金を使っていいのかっていうのをしっかりと考えることですね。まあ、資金管理をするということですよね。はい、まあ、これら3つに関してなんですけれども、全てね過去動画でお話ししているので、パチンコを打ってねすぐに切れてしまうという方は必ず見てください。というわけでですね、じゃあ今回の動画を簡単にねおさらいしていきたいと思うんですけれども、パチンコを打って、なんで切れてしまうのかっていうことなんですけれども、まあ一番の原因はやはりそのお金がないね、ギリギリの状態でパチンコを打っているからなんですよね。まあ結局はこのお金っていうものが絡んでくるのが、一番の原因かと思います。はい、で2つ目の原因として、いくらねお金を吸い込んでも、全然当たらないからですね。はい、じゃあ切れないためにはどうすればいいのかっていうことなんですけれども、1つ目として立ち回り方を、変えてあげる必要がありますよっていうことで、2つ目が、メンタルマネジメントを徹底するということで、3つ目が、パチンコでどれぐらい使っていいのか、まあ、資金管理を徹底するということですね。これら3つをですね、しっかりと守っていただきたいというふうに思います。はい、という感じで、今回はね、パチンコで勝てなくて切れている人は究極にダサいということについてお話しさせていただきました。あと最後に一つ、パチンコで負けた時にですね、家に帰ってから YouTube でね実践動画などを見て、その勝っている人を低評価ボタンを押すのも相当ダサいので、もしね、自分に当てはまる人がいましたらですね、今すぐに改善していきましょう。パチンコでね、本気で勝ちたいなら、私のね過去動画を隅々まで見ていただいてですね、私の LINE アットから相談してきてください。で、LINE の友達追加方法なんですけれども、画面のね、左下にある QR コードをスキャンしていただくか、または LINE アプリの ID 検索にて、@wata777 と入力をしていただくか、もしくは動画下の概要欄に記載してある友達追加リンクからアクセスをしていただくか、この3つのうちのどれかとなります。で、LINE アプリの ID 検索をする際は、先頭のアットマークを忘れずにつけるようにしてください。あと、この動画を気に入ってくれたらですね、グッドボタンと YouTube のチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。